はい、ポケモンプラチナ続きからやっていきたいと思います。前回で、すごい今プレイ時間33時間ジャストだった。前回でですね、無事に、ジムも終わりまして、8個バッジを手に入れて、これからちょっとポケモンリーグ行くよってところですね。久々だね、なんかね、このユータ。それって新大地方のジムバッジ8個全部手に入れたのか。畜生、すごいな、悔しいぜ。だけど俺だって負けないぜ。だって俺は最強トレーナーになる。頑張れ。今までは親父に憧れての夢のような目標だったけど、今は違うぜ。トレーナーとは何か、ポケモンとは何かを俺なりに考えた。一歩ずつでいいから俺たち強くなっていくのさ。そうなんだ。あ、お前と勝負しない。悔しいけどお前の方がちょっとだけ強いの分かるからな。まあそれはそうよ。え、ほんのちょっとだけだぞ。だけど俺との違いは1メートルぐらい、いや1センチぐらいだな。は、要するにすぐお前に追いついてやるってことだよ。早くポケモンリーグに行かないと俺が抜かすからな。コミカンって子なんだったっけ。お友達ですか。いや、お友達っていうか、ちょっとなんていうか、絡まれてる人。お二人のやりとり見ていたらなんだか嬉しくなっちゃって。あんな風に何でも話せて競い合えるお友達がいるって素敵ですよね。あの、なんだか温かい気持ちになりました。え、なんかくれるの？あ、滝登りもしかして。あ、もうね、覚えてるんです。はい、頑張ります。え、でも水辺じゃん。とりあえず戦闘は変えた方がいいよね。ウソッキーだと死んじゃうかもしれないから、こうしといて、で、できるだけ野生のポケモンを無視していきたいので、よし行くぞ。やっぱいるよね。戦っていこう、レベル上げたい。うん、え、私はポケモンリーグに行くの。え、泳いで、え、自力で泳いで滝登るの、やばくない。結構ヤバめだよね、この子。大丈夫？リリカちゃん。はい。ネオラントね。ちょっと興味あるんだよね、ネオラントずっと。なんか気になる存在じゃない？使ってみたいけどな。え？放電で落ちないのか。この時代のパチリスってさ、ほっぺスリスリないんだっけ。ないんだよね。厳しいよな。ほっぺスリスリがやっぱこの子の魅力だからね。いや、リリカちゃん、それ一匹じゃ無理だよ。さすがにね。え、なんで。あー、なるほど、野生がもう50。え、本当にこの人野生。あ、50レベル出てくるんだ。そりゃ勝てねえ。厳しい。これは厳しいぞ、ケイコ。はい。あれ、ビータルっていけたっけ。いけるよね、頑張れ。いいね、ナイスだよ。ここはもうパチリスのレベルを上げる場所と思えば結構いい場所だよね。暗い雷。いや、ウソッキーもね、素早さがあればウッドハンマーで落とせるかもしれないんだけどね。素早さがないからね、あの子は。いいね。ドドドドン。よし。そうだよね。泳ぎながらってことずっと足バタバタしてるってことだよね。足つりそう。誰かいますか。誰かいますか。
僕もポケモンジムで鍛えてる。簡単に勝てると思うなよ。おお、偉そうに偉そうにとか言っちゃった。ひでえ、すごい、1体ずつ増えていってるね、手持ちがね。タマンタ可愛いけれども、さすがにこれは一撃、鉄砲を、だいぶ余裕だな。進化させろ絶対進化させた方がいいと思う。ルート、あ、マウンタイン、最後はちゃんとしてるね。雷、あー外れた。突然全然効かないんだけど。え、これはパチリスが強いのかな。てか雷外れすぎじゃない。よし、なんかみんなトゥートゥーに聞こえる鳴き声気のせい、割とトゥートゥーだよねみんなね。あ、マキシマム仮面のこと言ってる。へー、マキシマム仮面さんがそんな強くないからな、ね、うわーどうしよう。いったれー、大丈夫かな。ウソッキーが死なないように頑張ろう、うわワンが6匹もいるよ、どうしよう。待って、弱くなーい？これはね、正直放電でいいんだよね。でもウソッキーに当たっちゃうんだよな。いっか。よくはない。うん、よくはない。いや、絶対一撃だもん。ちょっと打つのやめようか、恒例はね。つら、相手がいないので送ったん。ゴルダック、うわどっちだ強敵は。ゴルダック、ゴルダックじゃない。一体粉砕ね。はい、やった、外れた。よし、終われ、ナイス。ウソッキー仕事ができる。ペリッパー、キャモメね、キャモメいる、雷、ウッドハンマー当たるね、ちゃんと。よしよし、たださ、もう PP がそこそこ減ってきてるっていう事実、やばめだよね。スーハースーハー、やだ、病院行ってねえ、どうする。ちょっと多いなトレーナー、レベル49、怖っ。毒クラゲはごめんね、好きになったことが一度もないのよ。悪いやつが使ってるってイメージ。
シャイなのかな、なんか絶対こっち向かないんだけど、なんなの？ね、シャイなのかなとも話しかけたりだ。これよ、秋人、あー毒クラゲだ。でも野生の方が強い。大丈夫それで。終われ終われ、あ全然減らないんだけど、よし48、いいね。さてさて、めっちゃいるんだけどしょうがないし、全員なぎ倒すよ。まあ冷静に考えると、これずっと金魚に乗ってるって本当恐怖ではあるんだけど、まあ、マリエにとやかく言われることはないよね。マリエにはね、あ HP やばいかも、さすがに大丈夫でしょ。ペリッパーじゃない、次出してくるの予言ね、ペリッパー。アズマ王でした。44か、一撃はむずいな多分ですよね。アズマ王のジタバタ、怖っ。ピンチ、もう限界、こっちが疲れちゃった。もうそれ泳いでらっしゃるからね。うわまだいる、ちょっと待って、多くない？敵、でもこういうもんだよね、なんか最後って感じ。うわポケモンリーガー見たいためだけにここまで来たんだ、変わってるわね。辰彦フィリッパーか、フィリッパーでも放電で落ちると思う、てか放電すら5回やば、誰かに変えた方がいいのかな。よし、トリトドン変えよう。トリトドンはウソッキー、いやいけるはず。でもあーでもトリトドの攻撃次第だな、すごい強いの撃たれたら終わる。あこっちの方が早い、やった。よし、やったね。ゴーリキまさかのなんだけど、あそう、まあいいわ、チリーンにね経験値あげれるし、まあさすがにこれは一撃。トゥトゥ誰もトゥトゥと言ってはない、言ってないんだけどね。トゥトゥ、よし、こっちなんか、あ違うわ、こっちがアイテムか。見てまだ敵がいる、見えるも頭ね、あの子と頭ちゃんって呼ぼう、あの子のことはね。
いのかな、でもこんなに戦っちゃって。今後レベル上げたい時にさ、使えなくなるね。まあいっか、別にね。玉木ひろし、ゴルダック外れた。これは当ててほしかった。よし、次ラストだよ。結構ヤバめじゃない。よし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 、トゥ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 、ダイブボール。まあちょっともうね、水系ポケモン捕まえるかって言われたらまだいた。捕まえないだろうからな。ビキニコンテストで優勝したから今度はポケモンコンテストで優勝。何何なのビキニコンテストって。ポケモン業界にもそういうのあるの。やだ、許せないから倒すね。いや大丈夫大丈夫、アクアリングの音地味に好きなんだよな。何なんだろうな。さあこれで49ですよ。50目の前、うん、よし、ペリッパー、ペリッパー使ってる人多いよね。需要あんのかな。やばい、放電すらあと1回。もう1人ぐらいは取れない手できるけど、ちょっとそれ以上は厳しいわよ。大丈夫かしら。じゃあ何、ビキニじゃ負けないって。別にこのゆうたちゃんってビキニじゃ、なんだろう、強いかもしれないじゃないの。やばいやばい、潰れ切れちゃった。どうしたらいい、戦った方がいい。でも経験値きつそうだしな。経験じゃないわ、回復がね。あの人とレベル上げの時に使うわ。あったあった、ポケセン。よし、ポケセンあったらもう殴りご、あ、ちょっと言い方が悪い、叩きに行きたいよね。行こうか、行きます。パチリスのレベル上げ、うん、もう全然つかないですよポケモンリーグ。まあまあまあ、いやほら急いでね、ポケモンリーグ行っても勝てなきゃ意味ないですから、うん、この間赤城の時みたいにね、辛い思いする可能性もありますから。水平、あらギャラドス、雷一発で終わると思うんだけど、どう、いけー、終われ、終われ、よし、弱かったね、うん、なんかこっち行けそうですよね。あ、アイテムか、不思議な飴ありがたい。ちょっと今すぐは使わないでおこう、もったいない、うん、割とね使っちゃったんだよな、不思議な飴もな。2個ぐらいあったんだけど、だからちょっとあえて使わないでいきましょう。あの子だけだったんだ、倒せなかったの。はい、でちょっともう一回ポケセンだけ寄って、戦闘誰にする、アズマ王だと思うんだよな。どうせゴロンとか山男とかいそうじゃない。
偏見ですけど、こういうとこ山男結構ぼーっとしてるイメージ。よし、このおじいさん何されてる方なの？ポケモンリーグに行くという目標がある限り、どんなに厳しくて長いチャンピオンロードも抜けられるはず。いや、まあちょっと厳しいよな。そう、迷っちゃうんだよな、それさえなければなっていう。さあ来たぞチャンピオンロード、オラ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 。正解はどこだ？わかりません。とりあえず全員倒します。倒すよねやっぱりね。もっと羽ばたくためにどこまでも戦い続ければ。お一人でどうぞ。私を巻き込まないでほしい。鳥だ。あら、夜のずく。力は離脱してしまった夜のずく、どうしようかな。まあ、無難にパチリスだよな。聞きません。うわ、神通力覚えてる。トニョルのぞく怖い。全然効かない。怖くなかった。トゲチック、チック。トゲチック、いけるっちゃいけると思うんだけど、どう？なんかトゲキッスになれば気候が入るからね。この時点で入ってたっけ？入ってる。なんだっけ神秘の森って。気にしなくてもいい？ゴールドスプレー使いますからね。じゃあ上か。で、これね、今基本的に空を飛ぶ以外は使えますからね。アイテムある。イチャモいらねー。この人絶対スパーじゃん。どうしよう。ほら、ゴーストゴースト。あずもいけんの？あー、シャドーボールだって。あー、特防下がるの嫌だな。終われ終われ。終わったんだけど優秀かよ。さすがハズマオ超優秀。うわ、ゲンガーか。え、待って、ゴーストタイプにはエスパータイプだよね。あれ？あ、違う、ゴーストタイプにはゴーストタイプ。でもいける。シャドーボール、やばめー。あ、やばくなかった。ゲンガーいいな、欲しいな。かわいいよな。やべ、真似された。ノー、ノー。
してくれとんねんって。さあ頑張れハピナス、経験値もらうよ。はい、あんま効かないんじゃないかな。よし、え、だってノーマル技効かないでしょ、何が効くのもしかしてハピナスには無理、そういうこと。嘘でしょ、ハピナス私たちちょっとしんどいね、このゲンガーすら倒せないんだよ、この HP が減っているゲンガーすら。あー大与えた、なんで全部外れるの最低じゃん。ああもはや誰でもいいよ、経験値、経験値だもんこんなの。いやショックだなハピナ、さあないと、さあないときついな、サーナイト担当はチリンなんですけどね、まあ、いないのでしょうがないよね。え、これまだ最初の面だよね、むずくない敵強くない、46って外れた、え、なんか運悪い、運悪め、今日運悪め、うん、やめてそういうの積むの、やめてやめて、やけど、やけど、あ全然効かない、何回積むねん、分かった、踏み潰せばいいんだよ、はい、あやばい2回積まれてるからね、うん悪け一撃だよ、うわー耐えてる、強さはないよ、いいです未来とか別に、うん、して戦うだろう、勝つかどうか分かんないけど戦うだろう、誰でも分かるわそんなもん、困ったね、敵が強くて困る人、元気のかけら、ハピナス135も回復してんだよ、それチリーにあげてくんない、フルに回復するよ、ね、やっぱここまで来るとさ、あれですね、敵もいろんなタイプのポケモン使ってきますからちょっとしんどいですね。よし行くぞ、負けられない戦いがそこにあるのよ、どうしたらいいのこれ、これで登ればいい、んでこっから来たんだったわ、こっから来たから、でここが違う、下がります、行きます、切れないでほしいあれ、あここ何、アイテム取ったんだっけ、どうだったっけ、あれごめん、どこ行けばいいんだっけ、どこに行くんだったかな、特に下るとこも登るとこもないけど、あれガチどこ
そこ下るんだ。ごめんなさい、一生迷ってる。さすがチャンピオンロード、早いね。さっきでしょうが、足りんかもしれんね、数ね。足りんかったらな、こう行こうか。はい、今までどんな戦い、割と不足な戦い方をしてきましたよ。毒とか毒とか毒とか、うわー、ハピナスだ。いや、ハピナス対決してもいいかなと思ったけど、どうせ向こう毒毒消してきそうだもんな。ってなると無理だよな。我々、私が苦しんできたのが相手にも言ったね。よし、ジバコイル燃やさないと無理。この頃ってまだてかもういたんだ、ジバコイルって。この頃そこにびっくりしちゃう。まだなんかレアコイル止まりかと思った。よし、トゥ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 、はい、おめでとう。48、モニーオーリ、このままいけるね。持ってるポケモンガチすぎないか、みんな。もうちょっと手抜いてもいいのよ。しかも経験値が美味しいな、ね、サクサクレベル上がるってだいぶストレス軽減ですからね。さあ、これで今何階になるんだ見れたよね、いる場所。見えなかったわ。はい、ということで、じゃあ一旦今回この辺で終わりましょうか。全然進んでないびっくりしてくれ、シュルだって。びっくりするぐらい積んでませんけど、次回でここ抜けます。はい、ということでこれで終わりたいと思います。バイバイ。